dedi. Yok. Ne kadar çok? Gel.
上手。葉は何？それお肉やってる。この小さい？そう。小さすぎない？小さな。わお。だけどめっちゃ高くなってる。ここ。あ、ピザできた？うん。やったー。手洗わなくて大丈夫？心配だから手洗う。あれ、出ない。じゃあ手洗っていい？で、ここで洗っていい？入っていいよ。